こんにちは。先日大江戸温泉物語 AKA 油屋に神無しの僕は四五年間貯めた赤を落としに腐れ神たちと異臭を放ちながらしてきました。そして我々はみんなに嫌な顔をされながらもお風呂の中でスッキリンお湯をバッチクしてしまったので、お湯チェンジおなしやすとお願いしたところ、排水管に僕もろとも巻き込まれ排水されてしまったではありませんか。うわー、ここはお桶狭間。なんと僕は織田首長として今川焼き軍と真っ向勝負中。僕の家臣の債務者が今川焼き代金の取り立てを受けているではありませんか。みんな戦争はダメー。次回債務者気が小さいのに大博打無限借り入れ編、首長 AKA 連帯保証人です。近年人口の増加に伴い急速な食料不足が進み、人類は新たな生活圏として火星を視野に入れ始め、ここ数年で火星移住計画という言葉をよく聞くようになった人も多いのではないでしょうか。ですが人類が火星には環境的な問題が多くあり、まだ火星移住は現実的でないと言われています。そんな中、数年前に火星よりも地球に似ている星ケプラー 1649C が発見され、メディアを賑わせました。ということで今回は地球にそっくりな謎多き惑星ケプラー 1649C について語っていきたいと思います。ケプラー 1649C 発見。2020年4月15日、地球に最も似ている星ではないかと専門家たちの間で言われているケプラー 1649C が発見されました。そしてケプラー 1649C は地球と同じように安定した環境となっていて、地球外生命体が発見されるのではないかと全世界から注目を浴びました。そんなケプラー 1649C はたった一人の研究者によって発見されました。話は2009年に遡り、当時打ち上げられていた人工衛星ケプラーは白鳥座の一角に固定され、約15万個の恒星を継続観察するミッションに使われていました。そしてこのミッションの一環として、恒星の中で生命の存在に適した地球サイズの惑星の探索も行われました。またケプラーは太陽系の外側にある惑星が近くを横切る際のわずかな明るさの変化を観測するトランジット法という観察方法を採用しており、トランジット法を使うとその惑星の質量と大きさがかなり正確に分かり、このミッションで2600以上の惑星を発見解析することに成功しました。そんなケプラーは2018年に運用終了となったのですが、まだこの段階ではケプラー 1649C は発見されていませんでした。というのも当時はコンピューターによる自動解析で調査が進められていたのですが、ケプラーは誤作動を起こし、ケプラー 1649C は惑星でないと判断してしまったのです。ですがテキサス大学の物理学者であるアンドリュー・バンダーバーグ氏が再度ケプラーの観測データを手作業でくまなく確認したところ、驚くほど地球に似ているケプラー 1649C の観測データを発見し、この経験からアンドリュー氏は自動化手法の技術が向上したといっても惑星候補は人の手で調べることが重要だと述べています。そんなケプラー 1649C は地球から白鳥座の方向に約300光年離れたとても遠い座標に位置しているため、地球からは筋肉の矢ぐらいしか届かないと言われています。ちなみにロケットは最大出力を出すと時速3万キロ以上で飛ぶことが可能ですが、1光年が9兆5000億キロメートルであり、300光年ともなると約300兆キロメートル離れていることになるため、仮にロケットを使ったとしても到着までに100万年以上かかるという計算になります。地球との類似点。次にそんな遠方に位置するケプラー 1649C と地球との類似点を4つ紹介していきます。まず1つ目の類似点は惑星の大きさです。ケプラー 1649C の大きさは地球のおよそ 1.06 倍程度の大きさであることが分かっており、これはほぼ地球と同じ大きさと言ってよいでしょう。惑星の大きさは生命が存在可能かどうかを左右する重要な要素の一つです。例えば仮に地球がこれ以上大きな星であったなら、惑星外のガスを集めてしまい木星のようなガスだらけの惑星になってしまいます。逆にもし地球がこれ以上小さかったら大気がなくなってしまい、結果として酸素濃度が過度に薄くなり、さらに太陽からの紫外線を吸収してくれる大気が薄くなることで生物は紫外線を直接浴びることになってしまい、植物は枯れ果て、人間は全身癌に侵されてしまいます。また茂るに至っては紫外線受けすぎて反転するのではないかとも言われています。そして2つ目の類似点は水の存在です。
意外かもしれませんが、地球は熱を太陽からのみ受け取った場合、表面温度がたったの約マイナス18度程度となるとされています。ですが、地上の平均気温がこれよりも高いのは、大気があり、大気の中の二酸化炭素やメタンなどが温室効果ガスとして働いており、地上の気温を大幅に上昇させているからなのです。そして、ケプラー1649C は、地球でいうところの太陽に相当する恒星からのみ熱を受け取った場合、表面温度がマイナス39度からマイナス19度程度であると予想されており、この星と地球の表面温度を比べてみると、やや差はあるものの、もしケプラー1649C にも地球と同じように温室効果ガスがあれば、水が凍ったりせず、液体の水が存在できるとされています。確かに、これまでも火星のように水が存在する惑星はすでに何度も発見されていたのですが、水といっても氷として固まった状態で存在したり、氷の下に水が存在していたりと、地球のように惑星の表面に水が存在する惑星は発見されていませんでした。そして、海は生命の母と言われるように、生命が生まれるためには海という存在が必要不可欠であり、ケプラー1649C の表面に液体の水があることが証明されれば、海が存在することも十分に考えられます。そして海が存在することで、黄金伝説良い子の無人島ゼロ円生活の続編も期待できるかもしれません。そうなればケプラー1649C にも地球と同じように生命が誕生していたとしても不思議ではありません。次に3つ目の類似点を紹介します。ケプラー1649C は、地球が太陽の周りを公転するように、ケプラー1649という赤色の恒星の周りを約20日周期で公転しています。また宇宙には生命が生存できる条件が揃っているハビタブルゾーンという領域があり、太陽系では太陽から約1億4550万キロ以上、2億1000万キロ未満離れている領域がハビタブルゾーンとされており、数ある太陽系の中でハビタブルゾーンに位置するのは地球のみとなっています。このようにハビタブルゾーンに存在するということは奇跡のようなことなのですが、ケプラー1649から1200万キロ程度離れている位置もハビタブルゾーンであると言われており、なんとケプラー1649C は見事にそのハビタブルゾーン圏内に入っているのです。ちなみにハビタブルゾーンから少しでも外れてしまえば、生命が存在する可能性は大きく低下すると言われており、あの地球からの移住先の最有力候補だった火星ですらハビタブルゾーンから少し外れてしまっています。そのためケプラー1649C は火星よりも生命体が存在している可能性がはるかに高いのです。そして4つ目の類似点は自転の安定性です。ケプラー1649C とケプラー1649の間には岩石惑星が存在することが確認されており、その惑星が地球と月の関係のようにケプラー1649C の自転を安定させていると考えられているのです。もし地球に月が存在しなければ、地球は高速で自転を始めて時速数百キロの強風や砂嵐が吹き荒れたり、自転が不安定になり太陽光が当たり続ける場所は灼熱地帯となり、太陽光が当たらない箇所は極寒地帯となることがあると言われています。そうなれば当然生命体が生存を続けることは不可能であるため、自転の安定性という要素も生命体の存在には必要不可欠なのです。また食の安定性という要素も婚活女子にとっては重要なキーワードになってくると NASA も考えているのではないかと考えられています。ケプラー1649C に生命は存在するのか。これだけ地球との類似点のあるケプラー1649C ですが、果たして本当に生命体は存在するのでしょうか。現在の研究ではまだ生命体の存在は観測されていませんが、もし地球のように知的生命体が存在するとしたら、地球とケプラー1649C にかかる重力がほとんど同じであることから、地球人に近い姿をしているのではないかと考えられています。地球人に近いということは、つまりみんな食べるラー油が大好きだということです。そしてここまで紹介した通り、地球に最も近い条件の星として注目を浴びているケプラー1649C ですが、地球との距離があまりにも離れているため、まだはっきりとしたことはタモさんのサングラスの下の目ぐらいほとんど分かっていません。またケプラー1649C の近くにあるケプラー1649は、表面で発生する爆発現象のフレアが多発することで知られている赤色矮星と呼ばれる星の一種で、このフレア
が生命の存在を困難にしている可能性も十分に考えられます。ですが奇跡的とも言えるほど地球にそっくりな環境であるケプラー 1649C の発見は多くの研究者たちにとって地球外生命体発見への大きな希望となり、今後もさらに研究が進められていくことでしょう。また将来的に科学技術が発達すれば、いつの日かケプラー 1649C が移住先の惑星としても候補に上がる日が来るかもしれません。こんにちは、いわくつきの惑星、略して異覚星ことキリンですよ。宇宙は広いということで、今回は皆さんがあっと驚くとんでもない異覚星の数々をご紹介していきたいと思います。では行く行く。ドクロ小惑星。海外では不気味を意味するスプーキーと呼ばれる小惑星 2015TB14 号は、一定の条件が揃った時にドクロに見えるためハロウィン惑星とも呼ばれています。2015年に発見されたこの惑星は2018年の11月にも地球に接近しており、3年に一度の周期で地球を通過するため地球近傍天体に分類されています。もともとは彗星だったそうですが、何度も太陽を周回するうちに彗星を構成する塵やガスが蒸発してしまい、現在は死んだ惑星として宇宙空間を漂っています。また2015年に地球を通過した際には地球と惑星との距離がわずか48万6千キロしか離れていなかったため、地球に衝突する可能性があると危険視されていました。というのもハロウィン惑星は直径600メートルという大きさのため、万が一でも地球に衝突すると人類が滅びかねない大惨事を招くからです。ですがこれほど近い距離を通過するのは2015年が最後だと言われており、今後徐々に離れていくと考えられているため、いずれドクロに見えなくなる日も来るかもしれません。ドクロ惑星、宇宙海賊ゴージャスの地元説。深夜だ。オウムアムア。葉巻型という奇妙なシルエットをしている恒星環天体オウムアムアは太陽系外から飛来し抜けていった非常に珍しい惑星です。正式には 11-2017U1 と呼ばれているオウムアムアは凍ったガスでできており、実際に太陽に接近した時にはガスが噴出したため彗星ではないかと言われたそうですが、後に行われた調査の結果小惑星だと判明しました。高さは400メートルにもなり、直径は1000メートル以上だと言われています。そんな惑星がなんと秒速44キロという速さで太陽系を通過していったため、太陽の光などを反射し加速するソーラーセイルという技術が使われた人工物だという論文を発表する学者もいたほど世界中で注目されていました。またオカルトマニアの間ではエイリアンの宇宙船だと噂されており、中には異星人が意図的に太陽系に送り込んだ衛星ではないかと考える人もいます。ちなみに現在は土星軌道を飛来しており、二度と太陽系の内側には戻ってこないそうです。実はただのカリン島説。 UFO 衛星パン。2017年に土星探査機カッシーニが発見した土星の衛星パンは、そのシルエットが UFO に見えることから世界中で話題となりました。土星の輪は外側から A 輪、B 輪、C 輪という3つの輪に構成され、 B 輪と A 輪の間に円家の狭間という325キロにも及ぶ隙間があるのですが、これはパンの影響によってできたと考えられています。パンがこのような歪な形になった理由ですが、土星を公転していくうちに土星の輪のかけらを吸収した結果だと考えられています。また直径は30キロほどという比較的小さい衛星だったのですが、近年まで最も土星に近い衛星だったため注目されていました。ちなみに土星にはパン以外にもアトラスという歪な形をした惑星があります。実は宇宙を漂うメロンパン説。謎に包まれた天体ニク。2016年に太陽系の最果てで発見された直径200キロにも及ぶ惑星ニクは、これまでに多くの学者を悩ませています。というのも他の太陽系の惑星が平面上に存在し公転方向も同じなのに対し、ニクは公転方向が逆で、しかも平面上に存在せず90度以上傾いた独自の軌道を周回しているためです。そのため今まで考えられてきた法則が当てはまらず、現在でも科学的に説明することができないそうです。このような経緯があるため、ニクの正体について様々な憶測が飛び交っており、UFO 研究家の間では多くの宇宙人が生活している巨大 UFO なのではないかと噂されているそうです。ちなみにニクというニックネームですが、中国語で反抗を意味する言葉が元となっているそうです。なんか中二かなってかっこいいですよね。ニク、極度の方向音痴説。地球に接近しつつある小惑星、ベンヌ。1999年に発見された小惑星ベンヌは、
直径487メートルほどの大きさで、時速10万キロ以上という速さで太陽を6年周期で公転しています。早すぎ。そんな惑星が予測上2135年に地球と月の間を通り抜けるため、現在地球に衝突する可能性が最も高い惑星として注目されています。しかも地球に衝突した際の爆発力は広島に投下された原爆の200倍以上と言われているため、 NASA がオシリスレックスという探査船を急遽打ち上げるほどでした。またベンヌは太陽系が形成された頃から存在していたため、惑星内には生命の起源となる物質が存在するのではないかと科学者の間で期待されています。そのため日本の JAXA もサンプル採取のために探査船を打ち上げており、世界各国が太陽系の歴史を解明すべく日夜研究を行っています。ちなみに現在では衝突の可能性は低いと見られていますが、油断できない状況であることには変わりありません。仮説上の惑星ニビル、惑星 X や第9惑星とも呼ばれている惑星ニビルは太陽系に存在していると考えられている謎の多い惑星です。そのため現在まで様々な噂や都市伝説が存在しており、中にはニビルが地球に接近した時に人類は滅びるなんて話もあるほどです。近年では存在自体が疑問視されていますが、現在でもニビルを研究している人は多く、最近では銀河を漂う自由浮遊惑星が太陽系に囚われてしまう可能性は十分に考えられると言われています。ニビルは地球の4倍以上の大きさで、質量は10倍以上にもなり、1万年から2万年にかけて太陽を公転していると推測されています。また2018年に太陽系の外縁で発見された惑星ゴブリンは他とは違う奇妙な軌道を描いていたため、巨大な天体の重力が影響しているのではないかと天文学者の間で考えられており、惑星ニビルの存在を証明する足がかりになると期待されています。ですが過去には惑星ニビルを調査していた学者らが立て続けに謎の死を遂げたということもあったので、存在が確認されても公に公表されることはないのかもしれません。ちなみに惑星ニビルにはアナルヌキヌキことアヌンナキと呼ばれる高度な技術力を持った宇宙人がいると、オカルトマニアや都市伝説ファンの間では定説になっています。異星人がいるかもしれない地球型惑星、温暖化や人口増加などの様々な問題を抱えている地球から他の惑星に移住するために近年世界中で宇宙開発が盛んに行われています。現在では地球と環境が近い火星への移住が考えられていますが、実は宇宙には地球とほとんど環境が変わらない惑星が多数存在しており、中には異星人がいるのではないかと噂されている惑星もあるほどです。今回はそんな興味深い惑星を2つほど紹介していきます。1つ目はトラピスト。地球から39光年も離れた場所にあるトラピストは地球と変わらない大きさで、水が液体として存在していると言われています。そのため生命が存在していてもおかしくないと考える学者もおり、 NASA の責任者も人類の移住に適した惑星が見つかるのも時間の問題だと述べています。そして2つ目はケプラー 186F。 この惑星にはなんと地球とよく似た気候が存在しているということが現在までに分かっています。しかも自転軸は地球と大差ないため、規則的な季節が存在すると推測されています。安定した気候は生命が繁栄するのに欠かせない要素のため、地球とは異なる進化を遂げた生命体がいてもおかしくはないとのことです。ブルッキングス文書。ブルッキングス文書は NASA の設立当初1960年11月にアメリカの首都ワシントン DC に本拠地を構えるシンクタンクブルッキングスインスティテューションが作成したもので、 NASA が宇宙探査の指針とする内容が書かれているとされています。そしてこの文書の中には次のような一文があります。人類史において文明が別の高度な文明に遭遇した際に滅亡の危機に追い込まれた事例は無数にある。そのため地球外生命体との遭遇には細心の注意が必要である。また地球外生命体の存在を公表する際にも注意が必要で、特に憂慮すべきは宗教団体と科学信奉者である。彼らにとって地球外生命体であれ、建築された遺跡であれ、彼らの主張を脅かす脅威になりかねない。というのも彼らは人類を万物の霊長とした基本概念に立っているからである。そのために彼らがどのような情報に対し過激な反応を示すのか、
公表前に十分に配慮しなくてはならず、情報を公表する際には情報操作が重要な意味を持つことになる。そして NASA は今でもこの指針に立って情報の隠蔽工作を続けているのではないかと噂されています。ということで今回は火星にまつわる本当の真実であるとかないとか言われている数々の噂をご紹介していきたいと思います。申し遅れました。今回の語り部はこの私、クジシュワ。こうなってしまったのは地球の重力が火星の3倍もあったから、こと火星人キリンだぞー。ということで、ヒリゴー。火星は青かった。現在も多くの探査機が火星で活動していますが、探査機によって撮影された膨大な画像のうち 99% は未だに公開されていないと言われています。また公開されている画像においてもあえて解像度を下げ、色彩補正を加えるなどして細工は施されているのではないかと噂されています。そしてそういった噂の根拠とされているのが火星の空に関する画像です。1976年に探査機バイキング1号が火星に送り込まれ、火星の風景を世界で初めて配信しました。それまでの火星の風景といえば赤茶色の地面と空が一般的でしたが、この探査機によって送信された画像にははっきりと青空が映っていたのです。この画像によるならば火星の空は青かったということになるのですが、何か都合の悪いものがあったのか、その後 NASA によって配信された画像では例の赤茶の火星に修正されていたそうです。それからも NASA の公開する火星の画像は全て赤茶色となっており、これらのことから中には NASA の公開する画像は全て地球上で撮影されているのではないかという人もいるそうです。人面岩。火星の人面岩は1976年7月25日に NASA の火星探査機バイキング1号が火星のシドニア地区を撮影していた時に発見したものです。研究者が画像を解析したところ、瞳や涙のようなものが存在していることが判明し、その瞳はあの秘密結社のシンボルマークウジャドの目に酷似していたと言われています。また他にも人面岩が発見されたシドニア地区周辺では古代エジプトを彷彿させる奇妙な構造物が見つかっており、 NASA はその後の探査においてもこの地区を重点的に調べていたとされています。またこの人面岩はソ連の火星探査機フォブスによっても撮影されており、その画像では輪郭のはっきりした人面岩が映っていたそうです。しかし2000年代に入って観測された人面岩には人面と言えるほどの輪郭は残っておらず、この画像を見た人の中には NASA が不都合な情報を隠蔽するためにあえてそのような加工を加えたのではないかといった人もいたそうです。ちなみにこの日本では実に約6割の人が火星である、つまり火星人による支配はすでに始まってるってことなんだよね。火星の核戦争。かつての火星には高度な文明が存在したとされており、その文明は古代の核戦争によって崩壊したと言われています。プラズマ理論学者のジョン・ブランデンバーグ博士は、火星の表面はウラン、ナトリウム、放射性カリウムなどの放射性物質の層に覆われており、これは核爆発により岩石などの破片や堆積物が広がったためである、とテレビで発言し波紋を呼びました。さらに博士は、火星の大気中にある核の元素が水爆実験のものと似ていることから、これらの戦争は非常に高い知能を持った生命体によって起こされた計画的なものであると結論付けています。またこの他にも聖書の中に火星での核戦争の様子をほのめかすような記述があり、それらの記述は宇宙人が地球が火星と同じような運命をたどらないようにと聖書に残したのではないかとも言われています。もしかすると火星とは地球の将来の慣れの果ての姿をしているのかもしれません。しかしご安心ください。世の女性の実に 84%が火星でも気にしないと答えたというデータも存在しているので、地球は大丈夫だと思います。火星の水。 NASA は2015年9月29日に火星には特定の状況下において水が存在するという発表を行いました。さらに続けて、火星はこれまでに我々がイメージしていたような不毛の惑星ではなかったとも発表しています。しかしこれらの情報は1970年の段階で NASA のバイキング計画によって判明していたことであり、そのことから NASA は長い間火星の真の姿を隠蔽
影していたのではないかと言われています。これまで火星に氷が存在することは明らかにされていましたが、特定の条件下とはいえ液体が存在していたことを明かしたのは驚くべきことだと言えます。というのも、水が液体で存在するというのは大気の濃度、組成、気温といった多くの条件をクリアする必要があり、また水の存在は海、川、湖の存在、植物や動物の生存の可能性を意味しているとされています。 NASA は会見において生物の存在には言及していないものの、生命にとっては水は不可欠であると発言しています。またこの発表を聞いた人の中には、NASA は徐々に情報を公にしていくのではないかという見方もあり、その公開の手順は水、微生物、小動物といった具合に展開していくのではないかとも言われています。火星移住計画、 NASA や民間企業スペース X、 非営利団体のマーズワンなどが火星への有人飛行を実現し、またスペース X やマーズワンなどは火星の環境を人為的に改造する、いわゆるテラフォーミングを行うことによって火星への移住を実現しようとしています。しかしその実現までの道のりは遠く、火星までの距離、宇宙放射線や必要物資の運搬など多くの課題があると言われています。またその難しさゆえ、火星までの有人飛行は片道切符になるのではないかとも言われています。このように困難を極める火星移住計画ですが、そこまでしてでも火星への移住を実現しようとするのには理由があるとされています。その理由というのが火星の大気です。かつて火星には濃密な大気があったことが研究によって判明しており、その大気は火星の磁気が弱まったことにより強力な太陽嵐にさらされ、有害な電波やプラズマ波を浴び続けた結果失われてしまったと言われています。そして近年の研究で地球でも同様の磁気の弱まりが判明しており、その原因は何らかの理由で地球の軸がずれる現象、ポールシフトだと考えられています。もし実際に地球でポールシフトが起こり、地球が太陽嵐にさらされてしまった場合、最悪地球もかつての火星のような運命をたどる可能性があると言われています。またこの他にも地球に氷河期が近づいているなどとも噂されていますが、いずれにせよ火星への移住を急ぐのは人類が地球に生存し続けていくのが難しいからであると考えられています。ちなみに火星人を地球の環境に人為的に改造する、いわゆるテラフォーミングにかかる費用はだいたい8万円から15万円程度だと言われていますが、僕が個人的に調べてみたところ、なんと破格の5万円というところもありましたが、それはそれでなんか怖いです。ゲールクレーター、ゲールクレーターは火星の赤道付近のエリジウム平原の低地にあり、およそ35億年から38億年前に形成されたとされる巨大なクレーターです。このクレーターでは2012年から現在にわたり NASA の探査機キュリオシティが探査を行っています。研究者の中にはゲールクレーターにはかつて湖があったと主張する者もおり、その湖の周辺では高度な文明が築かれていたのではないかと言われています。またこのクレーターでは今までに様々な不可解な発見があり、例えば王家の棺と言われる長方形の人工構造物や、太古の昔に火星を統治していたのではないかと言われる王の姿の彫像なども見つかっているそうです。このようにゲールクレーターでは文明の痕跡が相次いで確認されていることから、 NASA がこのクレーターを探査し続けるのはここに火星の秘密が隠されているからであるとも言われています。こんにちは。月に代わってお仕置きするほど月に対して思い入れはないこと美少女戦士キリンです。夜空を見上げるといつでも僕らを優しく照らしてくれる地球唯一の惑星月。そんな月については先住民や建造物、月面地震や月の石など様々な謎や噂が存在しています。今回はそんな月についての多くの謎を語っていきたいと思います。ルナジャイアント、月の巨人。月面には全高が推定約 8km のタワー状の構造物や、推定約 14km のキャッスルと言われる建造物が発見されており、これらの巨大建造物はかつて月面に
反映した文明の名残ではないかと考えられています。またこれらの構造物の大きさを考えると、その大きさに見合っただけの巨人が月に存在していた可能性があると考えられています。そして実際にそれを裏付けるかのような画像が Google ムーンで発見されたのです。最初に巨人が発見されたのは2014年7月20日で、全体が黒くやや不鮮明なものの人型の何かが歩くようなものだったと言われています。さらにこの物体の足元にははっきりと影が映り込んでおり、月面に立っているということまで判明したのです。また地表面との比較から、その体長は170メートル以上あったそうです。このルナジャイアントと呼ばれる謎の存在は、最初の発見から8日後にも発見されており、その場所は最初の発見から600キロメートルも離れていたと言われています。もしこれが同じものであれば、移動したことを意味し、別のものであれば巨大な存在が2体、またはそれ以上存在していることを意味しています。このルナジャイアントについては、カメラの不具合や偶然映り込んだ自然物の影が人型に見えたとも言われていますが、いずれにせよ詳細が分かっていないため、人型の何かが月面にいるかもしれないという事実は捨てきれないそうです。そしてその人型の何かというのが、この美少女戦士、つまりこのワシという可能性も捨てきれないということです。月の先住民、アポロ通信記録。2016年、NASA がアポロ計画のデータ記録装置に封印されていた会話の記録を開示しました。これは長い間機密扱いされてきた月の裏側において宇宙飛行士の間で行われた私的な会話です。そしてこの内容が公開された後に人々を驚かせたのは、アポロ11号打ち上げ後、80時間20分後に乗組員によって行われた会話です。その内容がこちら。あれはすごいクレーターだ。あの円錐形の物体の中ほど惨めな場所は他にないだろう。あそこにいる人間たち、どうやっても外には出られそうにないな。といった会話が行われており、月面で人間の捕虜を見たのではないかと言われています。またこの他にアポロ14号の打ち上げ84時間後の会話では、とても興味深いな、どんな風に見えるかって、右側がゴツゴツして複雑な構造で、中央にはその頂点がある、真下のあれは写真にするとかなり大きく映る、強いて言えばあれは採掘場だ。これらの会話から、アポロ到達以前から月には先住民、つまり異星人がいたのではないか、またそれらの先住民が人間を捕虜にしているのではないかと言われています。先住民といえばアボリジニ、そしてアボリジニといえば野獣を狩る民族、そして野獣といえばそうわしだ、つまりわしはほぼ月の発光現象。月面では謎の発光現象が観測されています。例えば月の縁やクレーターの中、山脈や海などの一部が天井や面上に明るく輝いたり、ガスや小さな雲のようなものが出現したりしています。これらの現象を月面研究者は、束の間の月の現象と呼び、英語で TLP と呼んでいます。TLP の原因として考えられるのが、隕石の衝突やガスの噴射、太陽の紫外線や UFO などです。またこれらとは別に、月内部の人工構造物の存在が考えられています。そしてその理由となっているのが、 TLP が頻繁に起こるとして知られるアリスタルコスクレーターです。アリスタルコスクレーターは月面で最も明るい場所で、地球からその位置を確認できるほど明るいと言われています。この場所では時折赤く見えたり青く見えたりすることがあり、月の内部からガスが噴射していると考えられています。またこれらの発光現象の原因については、クレーター内に何かしらの電源デバイス、噂では核融合炉があるのではないかと言われており、それを裏付けるかのように、アポロ15号がこのクレーター上空を通過した際に、通常よりも高い放射性ガスを観測しています。クレーター内部からガスが噴出していることは確実で、内部では核融合炉が今でも活動している可能性があると言われています。研究者の中には、この TLP こそ月の内部で生命体が活動している証拠だという人もいるそうです。 TLP とはつまり、止めたくないリンパの流れ、つまり AV 男優わしじゃ。サンタクロース。1968年に打ち上げられたアポロ8号は、
人類史上初めて地球以外の天体の軌道上を周回することに成功しましたが、アポロ18号はもう一つ重要な成果を挙げたと言われています。それが月の裏側の観測です。よく知られているように地球側からは月の裏側を観測することができません。それゆえに月の裏側には月面都市があるなど様々な憶測がされています。そしてそのような内容を裏付けるかのような通信記録が残されているのです。月に到達したアポロ8号は月の衛星軌道上を9度回った後に地球に帰還しました。そしてその帰還間際に乗組員であったジム・ラベルは月にはサンタクロースがいたという言葉を残しています。ちょうどその時地球上ではクリスマスを迎えていたため気の利いたジョークを言ったのではと考えられていましたが、実際にはこのサンタクロースという言葉は NASA の暗号で未確認物体を示すものだったと言われているのです。つまりこの時ラベルは管制室に対し未確認物体があったことを伝えていたのです。これらの内容は公式には語られていないものの、ラベルが月の裏側で何かを見たからこそサンタクロースという言葉を使ったと言われています。サンタクロースといえば年寄り、つまりわし。月面地震。月には多くの震度計が設置されており、月で生じる振動の情報を常に地球へと送り続けています。そのデータによると月はほんのわずかな衝撃でも表面を震わせてしまうほど敏感な天体だとされており、アポロ11号が月面に着陸した際には宇宙飛行士のアームストロングがはしごに登った時の振動さえも月面をわずかに震わせたと言われています。ひとたび衝撃が起きるとその振動は数十分、場合によっては数時間もの間止むことはなく、中でも驚きなのが12世紀頃に月に衝突したとされる巨大隕石の衝撃は800年以上も経った現在でも月を振動させているというのです。これらの研究から多くの研究者が月はまるで鐘であるという言葉を残しています。月の振動がなぜこれほどまでに長く続くかに関してはいくつか仮説が立てられています。例えば地殻が不均質なために裂け目が多く地震波が散乱しやすいのではないかといったものや、月面が乾燥しているため振動を吸収する物質が少ないのではないかなどがあります。しかしこれらの仮説には確証がないと言われています。また月の地震には外部の衝撃以外にも内部から起きる地震があると言われており、その地震は地球のそれとはかけ離れていると言われています。月の地震に関してはほとんどが浅い地層で起きているものの、中には地下600メートルから900メートルのところで起こっているものもあり、月の半径が1700キロメートルであることを考えるとかなり深いところで地震が発生していると考えられています。こういった理由から地球内部には私たち人間がまだ知らない構造物が存在しているのではないかとも噂されています。もしかするとモグラもいるかもしれません。知らんけど。月の石。アポロ計画で持ち帰られた月の石は現在地球上に 382kg 保管されていると言われています。そしてそのうちのほとんどが NASA の研究施設で地球の大気に汚染されないように保管されています。月の石の調査結果には不可解な点が非常に多く、月面上の同じ場所で採掘された石にもかかわらず生まれた年代が数億年も異なっている場合があるのです。また中には太陽系が誕生したと言われている46億年前の石が見つかっており、これが事実であれば月は太陽系が誕生する以前から宇宙に存在していたということになります。さらに月の石には別の謎もあり、月全体の平均密度と月の石の密度が変わらないという研究結果も出ています。これは月の表面から中心部までの密度差がないということを意味しており、天体の中心部に核が存在していないということになります。この他にも月の石に関する未解明の謎は多く、月の調査をすればするほど理解不能な謎が増えていくと言われています。SSP とは第一次世界大戦が終了した幾18年あたりから始まったシークレットスペースプログラムという世界最大規模の機密機関の名称で、 SSP は世界各国の重要機関でさえも統括する権力があると言われています。またその規模の大きさは地球上のみにとどまらず太陽系をはじめとした宇宙空間までも取り仕切っているとのことで、 SSP は宇宙空間に存在する900近くもの文明と密接した関係を築きながら人知を
を超えた超高度テクノロジーの提供を受けているそうです。つまり SSP は実質的に地球史上最強の組織ということです。そんな SSP の組織体系としては、太陽系を監視する組織ソーラーワーデン、惑星間のインフラ建設を行う ICC、 太陽系以外での活動を行っている軍事組織ダークフリード、宇宙空間の秘密を隠蔽操作する組織グローバルギャラクティック、闇の勢力を打倒し新たなシステム作りを目指す地球同盟、ソーラーワーデンからの離脱者たちによる組織 SSP 同盟、以上の6組織が存在し、 NASA や FBI などの秘密機関やイルミナティやヤルミナティなどといった秘密結社でさえも SSP 内においては下請け担当のような下級の組織として扱われているとも言われています。そして実は現在この SSP の主導のもと、宇宙秘密計画と呼ばれるとある恐ろしい計画が進行しているというのです。しかしこれまで表社会では SSP の存在自体が徹底的に隠されており、組織を離脱したメンバーでさえも秘密漏洩に関する重大なペナルティの存在によって公表に踏み切ることは不可能とされていたのですが、近年では内部告発によって宇宙秘密計画の実態が徐々に明かされてきています。そこで今回は SSP の関係者たちによって暴露された世界最大規模の機密情報を5つほどご紹介していきたいと思います。そして一応言っておくと、この話はあくまで都市伝説なので、信じるか信じないかはあなた次第。深夜だ。そして私の名前はキリンです。カタツガブノミ君にちまでは行って。秘密ファイル1、 SSP の目的。現在 SSP の拠点はアメリカ海軍にあると言われているのですが、 SSP の発端はドイツの秘密結社ブリル教会のリーダー兼霊媒師であるマリア・オルシックが幾20年頃から自身のサイキック能力によって地球外生物とコンタクトを取ることによって、地球外に存在する高度テクノロジーを解読し UFO の開発に成功したことが始まりと言われています。その後マリア・オルシック率いるブリル教会は、地球を裏で支配している地球外生物の一種族であるレプテリアンが主体となったドラコ同盟と協力関係を結ぶこととなり、太陽系全体の産業化と、地球を含む様々な惑星を乗っ取り利権を獲得することを目的に SSP を設立したとのことです。そしてその勢力を拡大させるために SSP はアメリカを巻き込もうと企てます。しかし SSP の本来の目的の全てを公表してしまうと計画がスムーズに進行しないと考えたため、 SSP はまずアメリカ内に存在する軍用機メーカーに対して高度テクノロジーを開示するとともに、惑星間のインフラ整備という名目のもと宇宙艦隊の製造を依頼したことによって、アメリカ軍事企業そしてアメリカという国も巻き込みつつ SSP へと一気に加担させることに成功します。そしてその後はアメリカの軍事施設を拠点に組織を拡大していき、この動きが SSP6 組織のうちの一つである惑星間の建設を行う ICC へと発展していきました。またその頃ドラコ同盟に所属するレプテリアンたちも世界各国の政府とコンタクトを取り、進歩したテクノロジーを提供する代わりに地球人を奴隷化するといった秘密協定を結んでいたとされており、世界の軍事勢力や産業経済をコントロールしながら、当初の目的である太陽系全体の産業化と惑星の利権獲得のために組織を発展させていったそうです。秘密ファイル2、 SSP の任務。SSP がアメリカに拠点を持ち始めてから、これまで数百万人近くの人々が SSP に関わってきたとされているのですが、近年 SSP に関する告発者の一人として有名になったコーリー・グッドの証言によると、彼は6歳の頃に予知能力の持ち主として認定されたことで、アメリカ軍内に存在する MILAB という秘密組織に招待されたそうです。そしてその後は普段は学生として過ごしながらも10年間 MILAB の特殊訓練に通い続け、17歳になると SSP 内における組織の一つ太陽系の監視人ことソーラーワーデンに配属されるのですが、その時の主な任務は太陽系を侵入者から守る警備員のような役割で、太陽系内で UFO から墜落した地球外生物たちを捕獲し、感情を読み取って尋問するといった業務に6年間従事していたといいます。コーリーグッドはその後もソーラーワーデン内にあるいくつかの部署を任されていたそうなのですが、2014年
年頃にブルーエイビアンズという地球外生物から SSP の内部告発者としての任務を秘密裏に提案されます。ここでブルーエイビアンズとは高度な光のエネルギーを持った種族であることから、太陽系の支配を企んでいるドラコ同盟にとって驚異的な存在とされており、現在コーリーグッドはブルーエイビアンズたちのサポートによって SSP の内部告発という任務を追いながら、多くの人類が地球外での強制労働から逃れられなくなっているという事実を明かし始めています。この事実についてはこれから説明していきます。秘密ファイル3、ペガサス計画。陸60年から70年代にかけて SSP 及びアメリカ政府が中心となって極秘プロジェクトとして進めていたペガサス計画は、人類を火星にテレポーテーションさせるといった内容なのですが、2008年に弁護士のアンドルー・バシアゴとアメリカ元大統領アイゼンハワーの孫であるローラ・マグダリーン・アイゼンハワーによって、ペガサス計画によって人類はすでにテレポーテーションに成功しているといった情報が暴露されました。またペガサス計画の実験要員として学生時代のバラク・オバマが参加していたことも明かされており、複数の関係者たちが火星でオバマと会話を交わしたと証言しているほか、オバマは火星と地球における親善大使のような扱いだったとも言われているそうです。証言4、火星と NASA の関係。2017年に元 CIA 捜査官であるロバート・デイビッド・スティール氏がアレックス・ジョーンズ・ショーというラジオ番組に出演した際に NASA と火星の関係を暴露したことで大きなセンセーションが巻き起こりました。その内容は、火星上にはすでに植民地が存在しており、20年近くも前からたくさんの地球の子供たちが送り込まれているといったもので、そこには地球から拉致された大勢の子供たちが SSP によって強制労働、拷問、性奴隷をはじめとした残虐な行為を強いられていると同時に、生体利用を行うための血液採取、骨髄液採取によって大量に殺害されているといった衝撃的な内容でした。秘密ファイル5、内部告発による報復。これまで SCP に加担してきた関係者の中には、内部告発をしようとした結果不審な死を遂げた者が多く、先ほどご紹介した告発者コーリーグッドも家族に身の危険が及びそうになったと証言しており、また陸63年に起きたケネディ大統領暗殺事件も SSP の計画についての暴露を行おうとした結果なのだそうです。またその他にも SSP の存在や地球外生物について言及した政治家、研究者たちは計画的に暗殺されるなど、明るみにならない事件も多く存在するようで、現在でも SSP という巨大組織は惑星の支配を進める組織と事実を隠蔽する組織によってこの世界で暗躍しているとのことです。秘密ファイル6、今後について。SSP に関する情報はほんの一部の公開情報にしか過ぎず、 SSP の全貌を公開してしまうと、そのあまりの内容から人類が混乱してしまうのではないかといった内部告発者の配慮もあるそうで、告発者たちは少しずつ情報を公開することによって彼らを苦しめてきた闇の支配者たちの存在を明るみにし、いずれはその全貌を明らかにしていきたいと意気込んでいるそうです。